日紹介する iPhone アクセサリーはこちらのワイルドアニマルコレクションというワイルドなアニマルっぽい頑張って野生のアニマル野生の動物をモチーフとした iPhone ケースです。これね、いいよ。いいですか。うん、何がいいって、これ触り心地なんですけど、このね、なんかちょっと立体的になってんだよね、これ、うん、すごい、なんかこの本当に毛並みを触っているかのような触り心地ですよね。タイガーとこのハートってなんか違うの、手触り。どうなんでしょう。一緒。あ、違う。違う、マジ違う。これ縦の毛並みなんで、縦の毛並みを撫でてるような感じなんですけど、これ横。あ、本当だ、違う。ね、もう違う。パンダのこの撫で心地気になりますね。それ以外何があるんですか。ね、あとこっちはなんだこれ。これはね、レパードです。レパード。ちょっと中見てみましょうか。開きました、これで。はい、上をね、このまま引っ張れるので、あとはこのパキッとパキッとパキッとパキッパキッと、よいしょ。ほうほうほう。横向きに開けると付属品と携帯、ケース本体が出てきます。はい、よし。どう、パンダ。おぉ、こうやって目つぶってこうやってやったらパンダのパンダの顔に沿ったあの線みたいな、うん、パンパン。付属品はですね、まず一つ目が、保護フィルムですね。これは嬉しいですね、うん、嬉しいですね。別で買わなくていいので保護フィルムありがたい。あとはクロス、画面を切り、クリーニングクロスが入ってます。フィルムを貼るときにあると何気に嬉しい。シールですね、埃取り、埃取ったり。これ毎回僕セロハンテープ出してます、うん、その必要がないので嬉しいです ね。あとは、気泡を出すプレートですね。コテ、コテ、はい、こちら全部ついております。はい、この結構個性的で特徴的で触り心地も今までにない感じのワイルドアニマルコレクションですね。気になった方はアップマークスターをチェックしてみてください。